客様のアンケートをご紹介します。今日は神戸市須磨区鯛の畑東町の M さん40代からです。何が決め手となって白川工芸社を選んでくれましたか？説明に来てくださった浜上さんが丁寧に一生懸命お話ししてくださったので信頼できるなと感じたからです。実際に塗装してみていかがですか？子供から帰ってきた子供たちが職人さんに話しかけてもらった、挨拶してもらったとなんだか嬉しそうにしていたのが印象的でした。皆さんいつも笑顔で気持ちよく接してくださりありがとうございました。その他詳しいことは白川工芸社のホームページを今すぐご覧ください。ありがとうございました。